皆さんこんにちは。マーケットクルーズは2015年第1回目です。ご覧いただいているのはドル円のチャートです。ドル円のチャートは、2012年9月28日の77円44銭からバーティカルダブルペンタンを立ち上げますと、2013年12月30日105円の41銭が一つの相場と見ることができます。このペンタゴンを、基準に、2013年の6月13日98円78銭からトリプルペンタゴンを再び立ち上げます。ご覧いただいているのがその姿です。で、このドル円のチャートをエリオット波動でカウンティングしていきます。2012年3月15日、これが第1波。第2波は2012年の77円44銭。それから第3波は2013年の105円57銭。で、持ち合いを経て2013年の10月に第4波を終え、12月30日に105円の41銭で第5波と。で、全体の波動を5波まで数え終わって第1波。第2波は去年の9ヶ月の持ち合いを第2波。去年の12月31日を含む、大幅な上げが第3波の第1波ではないかと思っています。その第1波の中の今現在、第4波で、これの上げの、レジスタンスとサポートがご覧いただいているような黄金分割比で、分割した、斜線です。で、全体を見ますと第3波から第5波、それからギャップアップまで、結んだ平行線がご覧いただいている矢印です。で、今後この3波の第5波に向けて今現在の4波からまた、円高失礼しました。円安ドル高になるターゲットは124円台から125円最大で考えています。この場合の計算方法は2011年の、10月の81円台から立ち上げた第5波までの、値幅を N 値計算をしています。で、今後さらに、115円台まで、円高があって、そこから、急激な円安がまた進み、最終的には、120円つけるんですが、そこから下落をして、105円台、104円台と、こういうあたりで 38.2% 戻しをして、そこからさらに、中期的なトレンドの円安に移行するものというふうに考えています。皆さんのご検討を願います。